るわけでね、今日はこの間久しぶりに福岡に帰った時のことを話します。いやー、丸3年とね、数ヶ月ぶりに日本帰ったんやけどさ、3年ぶりとかにね帰ると人ってどうなると思う？もう脳みそがね混乱するんよ。は？何このパラダイスは？とサーファーズパラダイスじゃねえ、マジパラダイスやんこれみたいな、納豆と、まあ、とりあえず空港のパラダイス感が半端ねえやん。成田泊まった時もさ、あんなん俺からしたらもう最高級ホテルやんみたいな。まずコンセントあって Wi-Fi 使えるあたりで神やん。でトイレがすぐそこにあってさ、ちょっと行きゃコンビニがあると。日本のコンビニありゃね、はっきり言ってコールスウルワーズに勝っとうけんね。でラリアに比べると安いで、うめえやん、うめえやんあれで、温めてくれてさ、袋に入れてくれるとよ、何この神サービス、いちいちいらっしゃいますとか言われるとよ。オーストラリアやったらさ、いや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 、カブル、いや、ハロー、Excuse me. Wait a minute. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, come here. Yeah. Hello. What? I want this one. てな感じもザラよ。で実家に帰るとさ、俺の脳内パニックはさらに加速度を増していくんよ。はっつって、小せえ小せえって、玄関小せえ、天井引き、トイレ小せえ、食卓小せえ、全部小せえ。俺がでかくなったわけやないんよ。家が小さくなったわけでもない。むしろなんかリフォームされとってちょっと綺麗なっとったけんね。オーストラリアにあるものってさ、もう身近なもんとかもさ、道とか家とかもう全部でかいけんさ、そんな感覚、錯覚か、錯覚に陥るんよ。やけん何度も言うけどね、パニックよ。でもうそのパニック感がね、なんか快感になってくるんよね。次はどんな脳内パニックに陥るかみたいな。もうあの居酒屋に行ったら半端ねえんじゃねえかとか、バスとか電車とか乗ったら半端ねえんじゃねえかとか、ワクワクよね。でいざ久しぶりに居酒屋に行きます。はい、酒バシコン来ます、飲みます。そして、あ、うめえわな。そう、なんか快感が薄れとうと、これあんなに衝撃だった、久しぶり感、感激感がなんかなくなっとうと。あれ、説明しよう。あのね、長期間海外におって戻ってきた場合、脳内がパニックするのはせいぜい3日目までやね。すぐ慣れます。瞬時にフィックスされてね、それがこの間まで日本におったのと同じような感覚に戻ります。俺の体馴染むなって、お前むっちゃ順応するやんみたいな。そうなったらもうそれ以降はどんなに久しぶりでもそんな衝撃的な感動はなくなるね。そらそうよね、日本に生まれてさ、実際28年間日本で生きてきとうとよ。たかだか3年間ね日本から離れとっただけで、俺の DNA はね日本を忘れてませんよ。だからよく聞く話なんやけどさ、こうワーホリ1年2年とか終わってね、もうすぐ日本に帰るけど、私大丈夫かな、日本帰ってやっていけるかなみたいな、こんなに長くいてやっていけるかなみたいな、大丈夫、すーく馴染むけん、びっくりするぐらい馴染むよ。まあとにかく日本は最高よ。でもさ、でもね、こういった高い品質とかサービスとかっていうのは、お客様神様主義だったりとか、サービス残業当たり前主義だったりとか、そういったものがね少なからずあるわけですよ。それを日本の美徳と取るか否かは個人の主観によるものが大きいと思うよね。さっきのコンビニの話じゃないけどさ、オーストラリアの店員どう思った？ひどい？確かにあれはちょっとひどいけどね、まあ、でもザラやけん、ほんとあるけん、ああいうのも別にやけんって店員にクレーム言ったりとかせんわけよ。オーストラリアなら時間外だからやりません、私たちはそれをしません、やりません、できません、待ち時間暇やけん本読んでます、携帯いじってます、普通にあるんよね。日本ならクビじゃねこれ。そう、日本でやけんさ、こうコンビニ行ってさ、ドリンクとねお弁当を買ったとするやん、温めますかって聞いてくれて、レンジでチンした後にさ、ドリンクと
あったまったお弁当を別々の袋に入れて渡してくれるみたいな。俺びっくりしたよ、久しぶりに。こういうことかって。日本におった時はこれが普通やし、まあ、このくらい気を利かすのはさ当たり前やろみたいなノリやったけど、これはやりすぎよ。むしろ袋とかいらんし、すぐ食うし、カバン持っとうし、袋がもったいない。もったいないっていう言葉は日本の独特の表現でさ、世界的にもこの言葉をねそのままね認識していこうみたいな活動もあったりするのに、実にもったいない。でも日本の環境が風潮がそうなってしまっとうけんさ、もうやるしかないよね。サービス残業もそう、なくなりっこないやん。会社のために働く、だからサービス残業は当たり前だ。なんかかっこいいんよそれが、働いてるって感じやったりするんよ。そうやって生きてきた人たちがあってね、今の日本の社会があるっていう部分もねあったりするんよ。それを今さら古いだのワンマンだのパワハラだのって言ってさ、頑固じじいたちが、まあババアもおるかもしれんけどさ、たちがさ理解できるわけねえやん。やけん残念ながらねなくならんのよ。そうやけん今の環境が嫌なんやったら、クソみたいなんやったらやめり、やめり。いかんいかん、ちょっと脱線したね。まとめると、長期海外滞在から帰ってくるとすぐに違和感は消える。そして日本のことをちょっぴり外から見ることができるようになっているので、違った違和感は残る。